チングプロ竹内の、ゴルフナレッジ、たくさんの方にダウンロードしていただきありがとうございました。ありがとうございました。まだダウンロードされてない方は、下の URL からダウンロードできますので、ぜひダウンロードしてください。それでは、本日は、竹内プロに寄せられたたくさんのお悩みを解決していきたいと思います。よろしくお願いします。皆さんこんばんは。本日も皆さんのお悩みを解決していきたいと思います。本日のお悩みは、フォロースルーがどうしても高く上がってしまい、ボールが捕まらない、高く上がってしまって思った飛距離が出ないといった方のお悩みを解決していきたいと思います。女性の方に特に多いと思うんですけども、インパクトの形がこのようになってしまう方、結構レッスンしていても多いです。実際にここで右腕を伸ばすようなイメージでスイングをすると、左肘、フェースの向きっていうのは正しいポジションに来るんですけども、なかなかそれは難しいと思いますので、本日は簡単にできる練習方法をご紹介させていただきます。グリップをこのように、左手は通常のグリップで、右手は少し離してこのように握ってください。スプリットハンドグリップで実際に握ってみてください。このようにすることで、フェースのローテーション、右手が伸ばせる感覚っていうのがとても分かりやすくスイング中に触れると思います。腰から腰のハーフスイングでこの練習ドリルを行ってください。では一度打ってみてもらいますので、ご覧ください。フォローで止めてもらっていいですか。はい、この練習方法はしっかりと今このフォローで右手が伸びていることを確認してください。このようにすると、左肘っていうのは自然と左脇が締まり、肘のラインは下を向いてきます。左の肘のラインは下を向いてきます。例えばいきなり距離が飛ばなかったりとかっていう人は、このような形でフォローを取ってしまう。ただスプリットハンドグリップですると、伸ばしやすい感覚が分かりやすいので、このような形で触れます。実際何球かハーフスイングで練習して、普通のグリップでハーフスイングをやってみて、フォローの形を確認して練習をしてみてください。以上でレッスン終わります。